はい、どうも皆さん、トライアングルです。ということで、現在こちら、無惨様になっているんですけど、今回はですね、一応、まあ、無限の塔のようなシステムで、まあ、広い方がやっぱり見やすいってことでね、一応、塔シリーズになります。まあ、ごめんなさい、階層は実際ないんですけど、こんだけ広い方がね、やっぱり見栄えもいいと思いますので。で、今回なんですけど、私が、まあ、無惨ではあるけど、一応鬼になって、鬼殺隊と戦っていくんですよ。で、今回、真の鬼殺隊モードです。だから、一応進捗は柱なんですけど、真の鬼殺隊モードに柱だけ。で、鬼化もします。鬼化するけど、今からしますね。鬼の血1個だけです。だから、もうほぼ柱みたいなもんなんですよ。そんなに強くない。っていう状況。で、真の鬼殺隊モードで、この、こちらですね、キャラクターたち。姫島さん3体。で、道勝2体、義勇さん、イグロさんですね。鬼に対してとんでもない強さ。で、品塚さんと。無限の塔を見てくださる方だとわかるんですけど、普通に、無限の塔の時は、その、呪術廻戦の特級呪術師。それもなってたから、普通に勝ててたっていうかね、のがあるんですよ。ギリギリ。でも今回、柱だけなので、能力的にも落ちてる。その状況で真の鬼殺隊モード、の、に対して鬼の血1個で、まあ、この鬼殺隊たちに勝つのはかなり難しいんですよね。ということを先にちょっと、覚えておいていただいて、今回は僕自身が戦います。よくね、当シリーズって、何今なんか一瞬真っ暗になった。びっくりした。パソコン自体が落ちたよ。びっくりした。ごめんなさい。多分ちょっとカットできないよ。今喋ってる途中だったから。ビビッと、大丈夫パソコン。壊れかけのパソコン。まあ、いいや。とりあえず今ごめんなさい。実況中だ。ちょっと待って。めっちゃ今飛んだ。その今まで塔シリーズって、そのスポーンエッグとかでね、戦わせてたと思うんですけど、最近無限の塔やってて、自分が戦うことへの快楽を覚えてしまいまして、今回は僕が戦います。で、まあこんな感じで敵が強いんですけど、1回、2回、3回システムで3回戦います。で、まあ、勝った負けたで勝敗を決めるんですけど、まあ、これはもちろん、一回ずつ引いていきますね。まず一回、姫島さん。で、圧倒的に姫島さんが出る確率が高いみたいな感じですね。で、これが2回が道勝つみたいな感じになっておりますと。はい。これだけちょっと先に伝えておきます。で、今から準備をします。この準備はこちらですね。はい。頭、一応ね、この足だけはこれ固定で、あとは頭、そして、上限のまあ、体。で、下ですね。で、武器。だからもうすべてランダムです。ランダムな姿で戦っていくということになります。で、中身なんですけど、まあ、まず血気術。血気術、これが一番重要かなと思うんですけど、まあ、個人的に一番強い、ルイ君の血気術が大当たりかな。で、あとは、まあ、ろくろ、赤座、黒死亡、鬼の王、ドーマ、釜の絵となっております。これを、1回1回戦うこと、要は1回、2回、3回ごとに1回ずつ引いていく形です。だから合計3回引く形ですね。はい。で、これも同様に全部3回ずつっていうか、いや、1回ずつ引いて合計3回引きます。で、頭はこのようになっております。これだけ異様に強いです。無惨様の口、防具プラス8、ダメージ軽減4ということで、これがあればかなりだいぶアップしますね。でも、振れ幅もあります。まあ、8とか5とか、強いものはあるんですけど、このように0ですね、これ。で、1、3、2、まあ5、ここら辺はいいかな。ここら辺は当たりだけど、2とか、3、0、1もあるので、まあ、かなりギャンブルチックになっております。で、体。体は、まあ、結構体は安定してるかな。で、これが、まあ、プラス12のダメージ軽減4と大当たり。なんだけど、まあ、一応結構まだ当たりは多い方。ここら辺もプラス6、プラス12、プラス8、プラス10なんですけど、まあ、スペシャルアタックも打てるからね。これはかなり大きいです。呼吸の他にもう一発技が打てるので、この2つはすごいですよ。で、これも、多分スペシャルアタック、これも出るか。うん。で、こちら、境外ですね。プラス3、そしてプラス2と。まあ、ちょっとなかなか難しいかな、この2つは。はい。そして次、ズボンですね。ズボンはここが大当たり。はい。無一郎くん、ダメージ軽減。あれ、無一郎くん、プラス10になった？あ、元からか。で、プラス10。で、2とか、4ですね、赤さん。で、10、あ、8、2となっております。こんな感じですね。はい。ということで、じゃあまず1回やっていきましょうか。1回。まあ、敵は最後にしましょう。まず、装備。一回の装備、頭装備はこれだ！わ、まあ、ここよりはマシ。3ですね。はい。では次、2回っていうか、胴体。はい、1回の胴、やばーい、これ外れー。これ一番の外れですね。2です。やばい、待ってくれ。次、はい、あーん、ちょっと待って、
なんで一番の外れを、ドーマには悪いがどっちも一番の外れなんだ。くそ、やばい。せめて月経術、ステジアには先祖。はい、あ、すいません。ほい、何これ、ドーマスペシャル。何、ちょっと待って、何この奇跡。いいって、そんな奇跡いらないって。そんな奇跡いらんって。何この奇跡。ドーマドーマドーマはいらないの。何これ、なんだよ、おかしいだろうかよ。もういいや、行くか。ではこちらですね。はい、もう何だったらドーマ、ドーマに関連してるキャラクターいないですね。いないので行きます。あー、でも関係してる人としたらイグロさんか。イグロさんがまあまだ刀鍛冶編始まってないから言わないけど、まあ一応関連はしてるのか、イグロさんはドーマと。では行きます。はい、シナズカワさんか。行くしかねえ、行くしかない。ではシナズカワさん、まず出してからだ。あ、ちょっと待って、ドーマの技何がいいかな。これかな、これだな。うん、これが一番多分強いと思う。うん、これでいきます。もう同じ技になりますが、お許しください。では行くぞ。勝てるんけこれ、勝てるかな、勝てるかわからん。行きます。はい、かかってこい、行くぞ。待って、まずご飯だけ食べさせて。行きます。柱だ、僕は柱。いいんじゃない、いいんじゃない、いいんじゃない。ね、逃げて、来るタイム早い、いいぞ。はい、よしよし、いいぞいいぞ。あ、強い強い、点数ダメージ強い。いいんじゃ、いって。で、動けないじゃん、動けないから、その間に動けない間に食べて。あ、いいいい、どうも強い。これは新しい発見、新しい発見ってことで、おら動けないだろう。動ける、おら、止める、止めて、で動けないじゃん。動く。あばばばばば。あっ、か、やばいやばい。とこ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 とと。痛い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 。ほら、あ、いいじゃん、いいんじゃないこれ。あ、ちょっとずつちょっとずつダメージ与えてる。ちょっとずつダメージ与えてる。いいぞいいぞいいぞ。これは大きく菩薩いくか。菩薩、いや菩薩ありだなこれ。ちょ待て待て、菩薩いくか。菩薩、たらどこだ。ほら、あ、あ、あ、え、あ、なんで降りた、なんで降りてんだ私。逃げろ、逃げるんだよ。いや、今のうちに菩薩、よし、菩薩と今品塚さんが戦ってくれてる。いいぞ、なんていう幸運。今あれ、うわー、行くぞ。何、バグ。いや、向こうだ、向こうにいる。戦いに行くぞ。ちょ、菩薩様やめとこう。大丈夫、いける、いけるぞ、いけるぞ、勝てる勝てる勝てる。うおー、行くぞ行くぞ、行って、あ、やばい、あ、やだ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 、食べろ食べろ食べるんだ。ということで体力70、まあ70ぐらいかな。自動回復してたから今ちょっと待って、いろいろ装備外してる間に。なので結果としては70ダメージ、まあまあぐらいまで倒したという形になります。では次2回いきます。1戦目敗北ですね。いきます。一応中身こんな感じですね。頼むぞ。ど真ん中、あー、まあ悪くない、さっきより全然悪くないよ。いいよ、防御8だもんね。うん、強い強い。では次胴体、まあでも外れは引いたから1回で全部、逆に言うと。でも来たー、来たよー、来たよー。これはこれはできれば一生いっぱいにしたいから、ぜひ今回は勝たないと動画的に困るからね。いきます。はい、よしよしよし。あ、一応ごめんなさい、お見せしますね、ちゃんとちゃんと。はい、ではいきます。次、あ、大丈夫か。で、体体で血気術いきます。はい、装備は強いが、装備は強いが、ろくろか。まあろくろの技は一択だな、悪いけど。この回これだと思うんだよ、これが多分一番強いと思うから、これになるかな。ではいきます。これは勝たないとやばい。ではこちらです。姫島さんはやめてくれ。あ、でもイグロさんもやだ。はい、イグロさん嫌だって言ったじゃない。待て待て、大丈夫大丈夫。でもその分イグロさんは体力が少ない、それが勝機です。確かにあざものになった時のイグロさんの恐ろしさはとんでもない。体力195、真の鬼殺隊モードで体力が 1.5 倍になっておりますな。いきますな、いくでござる。ほら、よし、いざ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 、どこいった、あー、いった、はいった、あ、あだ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 、あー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 
ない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 、初がまい、あ逃げるんだ、これ一回逃げる、食べろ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 、えわっわい、倒れ倒れろ、頼む倒れてくれ、まだ倒れない、あと一発、頭あと一発、頭あと一発、頭あと一発、あと一発なんだ、あと一発なのに。では最後ですね、3階になります、いきます、頼むぞ頼むぞ、一応中身、はい、おい、まあまあでもここあたりよりはいいか、ここあたりよりはいいって考えよう、プラス2プラス2、うーんプラス2は考えられ、いきます、はい、テオディ、なるほど、結構すり抜けてったな、まあでも2階でいいやつ出たからね、これに関してはね、では次、はい、あ間違えた、てかさっきスペシャルアタック打てばよかったじゃん、無残の、そうじゃん、あーこれ Z 技打てば勝ってたわ、わーこれ今不完全にミスった、これまずい、これまずいね、これまずいね、体力が、待って決起です、ここでルイ君引けば可能性ある、はい、なるほど、いやーこれは正直きついぞ、でも行くしかない、なんだこの、なんだこの無残さすごいなんかチャッチー感じの無残様になってしまったが、まあ、行くしかなかろう、中身こんな感じです、頼むぞ、これは中で言うと義勇さんかな、義勇さんだったら勝ち目あるかも、いきます、はい、あー道勝つか、でも姫島さんが出てないっていうのはちょっと結構ありがたいかもしれない、今のとこ3体全部だから、ガチャ運的にはいいはずなんだよ、悪くはないはず、ではいきます、頼むぞ、いこれ最初あれ打っていい、羅針羅針、これだけやらせていただきますよ、さあどうする、何でいく、いや行くかどうかじゃない、滅式滅式空式か、空式か、羅針じゃない、空式いくぞ、いくぞ、最後ぐらい勝たせてくれよ、ほら空式、どうだ、いや聞いてない聞いてないかな、聞いてない、全然聞いてない、ダメだこれ、乱式行こう、乱式ほらいいんじゃない、あいいいいはいいかな、乱式よし、いいんじゃないいいんじゃないいいんじゃない、いやこれ破壊殺す、あやばい逃げるんだよ、あどうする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 、飯式飯式やるか、飯式ふらー、いいんじゃん、いいぞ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 、飯式飯式、クールタイムは長いが、いやもうこれは回復する暇なんてない、こっから逃げて逃げてで飯式うらー、あいいいいかもいいかも、いける、痛いが大丈夫、鬼だから自動回復ちょっとずつしていくはず、でこれで逃げて逃げ回って申し訳ないね、逃げるなって言われても逃げるんだよ、おらいけるいける、あーやばい、体力残り1、いやこれ最後に飯式であれだ、倒せばいい、一発で倒しきる、あ走れない、終わりだ、ドラーお18、えまだ走れないやばい、待って帰ろう、空式で最後とどめだ、残り17、体力残り17、いけー、あ避けられたやったー倒したやったー、飯式強かったね今、いやでも、まあ、結果的には1勝2敗で負けたけど、いやこれ最後ちょっと勝ったから弱かったわ、あぶねー、お腹減っても走れない状態になった時は終わったなって思ったけど、なんとか勝つことができました、はい、ということで今回はまあどうだろう、上限のねが合体しながらまあその鬼殺隊に挑んでいくというちょっと塔をやってみましたが、いかがでしたでしょうか、いやこれはちょっとひりついて面白い、やっぱり自分で戦うの面白いかもしれないな、じゃあ皆さんお疲れ様です。バイバーイ。